よ、前です。今日はクリスマスということでこれ出される時にはもう26日なんですけど、今はですね12月25日の8時44分でございます。みんなからしたらもう終わってんのにこんなクリスマス仕様ですいませんって感じなんですけど、またこちらの世界線ではクリスマスですという。今日はですねこちらコンビニ合流をしてきました。クリスマスパーティーということで、まず今生理前なので私が毎回飲んでる豆乳を飲んでから食べたいと思います。今日はクリスマス謎にお休みなのでトリックっていう映画を見ていこうと思います。いっぱい食べて映画を見て今日という一日終わりたいと思います。いただきます。さあ食べていこう。でもなんかチン必要なやつとかお湯必要なやつとかがあるからちょっとそれ準備してくるわ。お腹すいたのにすぐ食べられへんのつら。今日は油そばを買ってきました。体に悪そうやろ。最高。これを食べる友達がおってなんか UFO とかやったら想像できるやんか。でも油そばってそんなに食べへんからなんかこの前めっちゃ美味しそうと思っちゃって、しかもマヨビームってマヨネーズついてるやん。ええやん。昨日ライブ配信しとってさ、今日関西帰る予定なくなっちゃったって言ってんけど、また急遽関西帰ることになっちゃって、この後関西戻るんですけど、何撮影しよっかな。飲み歩きは絶対やりたいねん。そんな時間があればの話なんですけど、最近3週間に1回ぐらいは関西に帰ってる。うわー、お湯足らへん。やっちゃー。あっちゃー。よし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 。すごい声出た今。あぶねー。5分湯がいてって書いててんけど、私片面が好きやから2分ぐらいで揚げてきちゃってんけど、大丈夫かなこれ。濃厚チャーシュー醤油味。匂いがすごいぜ。マヨネーズかかってたら何でも美味しいやろ。マヨビーム。こちら完成しました。絶対美味しいやつ。絶対美味しいよな。ネギ塩。うわ絶対美味しいわ。ほら見て。ネギ塩豚タン。忙しいな。食べるもんいっぱい。いただきます。うん、ガツンってきます。あー美味しい。染み渡ってる体に。やべ。きゅうりカプレーゼもあります。うわ口臭なりそう。もう一回実家帰るだけやし。カプレーゼめっちゃ好きやねんか。だからチーズ、モッツァレラチーズが好きやから、なんかバルとかさ、居酒屋さんとか行った時にカプレーゼあったら絶対頼むんですけど、セブン入れにもあった。いただきます。なんかクリームチーズやこれ。うわ、ミスター。モッツァレラチーズに見えた。なんかソフトバンクは、ソフトバンクファミリーマートは多分モッツァレラチーズとトマトのサラダみたいなあってんな。うわ、そっちにすればよかった。美味しい、でも。あー、うまい。きゅうりはもうさ、定番に美味しいよな。なんかお祭りとかできゅうりの一本漬けみたいな、あったら絶対買っちゃうもん。うん。美味しい。キューホルモン焼き。私最近さ、モツ鍋にハマってて、モツにハマってんやんか。だから、買っちゃいました。でも大体さ、スーパーで売ってるモツ鍋セットみたいなんて、豚モツが使われてるから好きじゃないねんけど、これは牛モツやねん。セブン入れはちゃんと牛モツが売ってました。よくわからんけど。美味しい。お酒のつまみめっちゃいいが、めっちゃビール飲みたくなる。まっ。3もいただきます。うわぁ、ネギすごっ。うまい。新幹線なんか大丈夫かな。めっちゃ臭なりそう、私の周り。うまい。ネギやばぁ。すごい。うまっ。美味しい。なんかクリスマス乾パンみたいなのが来てるらしくて、めっちゃ寒い。こんな格好してるからってところではあるんだけど。今日はパーティーということで、昨日のライブ配信でも着てたお洋服を着ております。おいしい。このコンビニのおにぎりも買ってきました。ユースキーおにぎり。もう絶対美味しない見た目。なんかごちそうおむすびのごちむすびっていうファミマのやつらしいねんけど、普段はさ、大麦とか玄米とか、体にいいやつを選びがちやねんけど、今日はもうコンビニ合流ということで、ええやつ。美味しそうな一番ええやつを買ってきました。これ、いくらやと思う ?238 円おにぎりで。それですき焼き食べたいよな。美味しい。いいんですか？朝からこんなに幸せでも。うわ、うま、甘い牛が入ってる。でも200円もちょっと高いかな。牛好き。うん。
まっ、あ、幸せ。あのお湯入れてからおかんかったからたまに小麦を感じる。もうちょっと必要だったみたい。うん、あっという間に米なくなっちゃった。昨日もさ、ライブ配信で話してんけどさ、最近ホットヨガの体験に行ってきて、入会してきたんですよ、1月から。初めてホットヨガってやつをやったんやけど、もう暑すぎて、しかもなんか地獄やってめっちゃしんどかったんやんか。もう汗だくやし、なんかもう空気も暑いし、しかもなんかもうわけわからんポーズ取らされるしみたいな、しんどいポーズ。ごめんなさい、それちょっと言い過ぎた。はじめ15分ぐらいでまず絶望して、なってあと45分もあるみたいな、最悪やと思いながらやっててんけど、最後らへんはほんまになんか気持ちいいと思いながら、うわ伸びてるとか思いながらやっとった自分がおってさ、すごいなヨガと思って、そのまま入会してきました。体験行こうと思っただけやったのに、そのまま入会してきた。だから1月から1年間ヨガ通うことにして、また言うわな、いろいろ。これで私は心置きなく好きなもん食べながら痩せることができます。麺めっちゃもちもちしてて美味しい。やっぱ麺太いのが好きやな。あともうちょっと。ごちそうさまでした。ドクちゃん、あ、うん、まー。この前駅でコーヒーのカンカンのさ、あ、なんかあるやん、こういうの。そういうのって口がちょっと太いんやんか。まあ大体普通にこうやって飲むねんけど、その人もなんか全部口に入れるタイプの男の人やってこうパンパンなりながらコーヒーをさ飲んでる姿を見てめちゃくちゃ引いちゃってん。でも顔はめっちゃイケメンやったのに、もったいなーと思って、むっちゃ入ってくるやろ逆にみたいな、逆に飲みにくいやろみたいな。どんだけイケメンでも許されへんと思って、ちょっとほんまに辛かったの。あれ、チーズとトマト、うまっ、おいしい。最後いただきます。早っ。マジでこのタン美味しいねんけど、豚タンやからそんな期待してなかったんけど美味しい。だいたいさ、こういう口臭なる系って美味しいよな。寒っ、暖房つけよう。寒いと言いつつ食べるうわ口臭。うん、あっという間。うわ結構ネギ。最後いただきます。うん、もうネギやばい。もうごちそうさまでした。うん、うん、これ見て、これほんまみんなに伝えたいがために買ってきたんやけど、じゃがりこなんですけど、関東風のり出し味、関西風肉じゃが味で、関西と関東のじゃがりこが出てたんですよ。関東 vs 関西ということで買っちゃいました。美味しい、美味しいけど顎疲れんな。まあでもこんな一気に食べるもんじゃないもんな。お酒のあてにぴったりな結構濃い味。うん、ごちそうさまでした。あー、うめー、に、う、うまっ。これめっちゃ美味しそう、海苔だし。こんな感じの違いでございます。関西の肉じゃが、うわ、うまっ。え、関西うまっ。やっぱすっきゃねー、うん、すっごい美味しい、これ。いや、これ超えるってなかなかやと思うねんけど。肉じゃがのちょっと薄めバージョンの味みたいな。噛めば噛むほど肉じゃがが主張してくるっていう感じやねんけど。めっちゃ美味しい。関西風のちょっと甘めな肉じゃがでございます。関東風海苔出し味。あー、はいはいはい。青海苔って感じの味がします。うまいわ。カツオのほんのり香る味と、もう青のりって感じです。私はですね、こちら、こちらに軍配が上がりました。肉じゃが味、ぜひご賞味あれ。ということで、私はこれは新幹線の中で食べます。新幹線です。新幹線の中で食べます。で、今回セブ入れとファミマ両方スイーツ買ってきたんですけど、まあ、クリスマス王道のショートケーキ。普段はチョコレートケーキとかチーズケーキとか、なんかそっち系の方が結構惹かれるんやけど、クリスマスってなんかショートケーキが惹かれんのよな。ほんでめっちゃ気になったのがあって、これホワイトチョコモコセブ入れです。これうわ、あの人デザート用のスプーン入れてくれへんかった。入ってたわ
すいません。デザートデザートわーれー。一人でパーティーしようと思っていろいろ買い出しにスーパーとか行ったらさ、2個入りのケーキしかないわけ。ケーキがその2人以上いる体で売ってんのよ。もうホールケーキやったりとか2個入ってたり4個入ってたりとか、もう2人おる体なんよ。だからコンビニとかでこうやって1人用のケーキ売ってるとほんまにありがたいなと思う。うん、おいしい。うえー、おいしい。昨日の景品で配信なんて言った、私今昨日の配信でケーキ食べたから、そんなケーキに対する感動とかもないやろうなと思ってたんけど、めっちゃおいしいこれ。うん、うまっ。うん、うわーおいしい。甘い甘いです。でも生理前やからちょうどいいや。めっちゃ甘いもん欲してて、もう分かりやすかった今回の生理。チョコ生クリームが食べたいみたいなのがずーっと頭の中あったわけ。なんでこんなに甘いもん欲するんやな生理前って。もうやばい、爆発しそう。いいよな、彼氏とさ2人で映画見ながらこうケーキ食べてなんかワイン飲んでプロジェクターで映画見てんねん。それしかもほんで夜8時ぐらい、美味しいご飯食べに行った後早めに帰宅して、2人でゆっくりケーキ食べながらプロジェクターマッピングで、プロジェクターマッピング豪華すぎやな、びっくりした今。プロジェクターで映画見てカーンみたいな、カーンってファイみたいな感じやけど、カーン乾杯みたいなやって、10時とか11時とかやろ、でお風呂入ってみたいな。どう、最高かよ。うん、はい、いただきます。ごちそうさまでした。ホワイトチョコモコ食べたいと思います。ホワイトチョコが入ってんのかな。ホワイトキスやでって、外側は結構硬いねんけど、もうこっちふわふわ、もうすごい。おいしょー、下手くそー、あ、やばい、ほんまに下手くそや。うん、すごい。シュークリームの生地厚めでめっちゃもちもちで、中にホワイトチョコと生クリームっていう感じ。モテそうな女みたいな。おいしい。うん、でも全然甘すぎひんのよな、めっちゃおいしい。なんかホワイトチョコはホワイトチョコでも全然重くないホワイトチョコって感じやから、もうパクパク食べれる。うん、めっちゃおいしい。いいなこれ、この下の部分がめっちゃもちもちなよな。おいしい。みんなはクリスマス楽しめましたか？もう今日からさ、年末？年末って今年終わるまでは早いよみんな。早いよ。秒やんな、クリスマス終わったらもう正月まで。うん。うん、うめえ。ま、これめっちゃ美味しい。なんか冬っぽい。冬に食べてほしい一品っていう感じでございます。最後一口いただきます。ごちそうさまでした。はい、ということで今日はコンビニ爆食をしてみました。いかがでしたでしょうか。これぜひ皆さん試してみてください。試したことある人はどっちの味が好きやったか教えて。やっぱでも関東の人はこっちの方が馴染み深いからこっちの方が好きなんかな。どうなんやろ。どっちも美味しいねんけどな。私は今からこれを片手に新幹線に乗ってきたいと思います。ということで最後までご視聴ありがとうございました。ごちそうさまでした。美味しかった。あー幸せ。もう公開日にはクリスマス終わってると思うんですけど、まだね今年は数日残ってると思うので、皆さん最後までよろしくお願いします。また次の動画でね。バイバーイ。あー寒い。みんな風には気をつけて。